私はひなこ。出産をきっかけに専業主婦になり、1歳になる娘のみゆと夫のあきおの3人で暮らしているが、実はずっと悩んでいることがある。じゃあ行ってきます。行ってらっしゃい。ん？誰だ？私よ。母さん、どうしたの？こんな朝早くに。うわ。あら、あきお、まだ仕事に行ってなかったの？これから行くとこだよ。そう、行ってらっしゃい。私は昨日みゆちゃんに可愛いお洋服買ったから持ってきたのよ。へえ、そうなんだ。みゆ、よかったな。みゆちゃん、さ、おいで。じゃ、時間やばいから行くわ。行ってらっしゃい。いやん、可愛い。みゆちゃんは何着ても似合うわ。悩みとは、この義母のことだ。義母は、私の娘みゆを溺愛している。ずっと女の子が欲しかったらしいけど、みゆへの態度が異常だと思う。みゆちゃん、そろそろママって呼べるかな？は？ママよ、ママ。あの人はママじゃなくてお母さん。ママはここ。わかる？お母さん、それ何度も言ってますけど、やめてください。みゆが混乱しますから。あら、どうして？私はまだ50代なのよ。ばあばなんて呼ばれたくないの。だからママ。いや、ママもお母さんも同じ意味ですし、祖母をママなんて普通は呼ばせないです。別にいいでしょ？ばあばよりママの方がみゆちゃんも言いやすいだろうし、私はママって呼ばれるのが夢だったの。義母は二人子供を産んでいるが、どちらも男の子。どうしても女の子が欲しくて頑張ったが、三人目はできなかったそうだ。そして、夫の兄にも子供がいるが、全員男。お兄さんとこの孫たちにはクールなのにね。そういえば、半年前のお正月にみんなで集まった時も気まずかったな。半年前、正月。明けましておめでとう。明けましておめでとうございます。おめでとう。みゆちゃん大きくなったな。おめでとう。みゆちゃん、来たのね。さあ、おいで。ママが抱っこしてあげるね。あ、母さん、相変わらずだな。やっぱり女の子はいいわ。男の子は乱暴だし苦労しかないけど、女の子は可愛いから全て許せちゃう。うわ、お兄さんの子供が男の子なのにそんなこと言うの？うん。ああ。まあちゃん、ここにあるお菓子食べていい？いちいち聞かなくても、出されてあるんだから好きに食べれば。みゆちゃんはまだ小さいから食べられないのよね。大きくなったらママと一緒に美味しいケーキ屋さん行きましょうね。あ、そうそう、お年玉もあるのよ。はい、ママからみゆちゃんに。あの、お母さん、前から言ってますけど、自分のことママ呼びさせるのはやめてもらえますか？え？今言ってたママって、ひなこさんのことじゃなくて、お母さんのことだったの？別にいいでしょ？私、女の子のママになるのが夢だったの。ひなこさん、大丈夫？いや、私さ、あからさまに女の子を可愛がるお母さんにムカついてたけど、ああいう姿見たら逆に男の子でよかったのかもって思えてきたわ。孫にママ呼びさせるって、しかもあの態度、なんか怖い。どっちにしろ、うちの子への態度にムカついたから、しばらくお母さんと距離取るわ。そうなんですか？ひなこさん、気をつけてね。はい。いいな。私もお母さんと距離取りたい。ねえ、ひなこさん、あなた働かないの？え？働きなさいよ。私がみゆちゃん育ててあげるから。その予定はありません。なんで？これからみゆちゃんも大きくなるし、いろいろかかるでしょ？ご心配なく。私が専業主婦でいるのは、あきおさんの希望でもあるので。あら、そう。本当はいずれ働きたいけど、保育園にはなかなか入れないし、お母さんに預けるのだけは絶対に嫌。みゆちゃんもお母さんにお仕事してきてもらいたいわよね。もう、うんざり。その夜。また母さんの話？別にいいだろ？可愛がってくれるんだし。じゃあ、あきおは、うちのお父さんにみゆがパパって呼んでも平気なの？自分が父親なのに何とも思わないの？思わなくもないけど、どうせ小さいうちだけだって。前から思ってたけど、あきおってお母さんに何も言わないわよね。お母さんが怖いの？はあ？なわけないだろ。俺は母さんがミユを可愛がってくれるの嫌じゃないからな。私がこんなに嫌な思いしてるのに？ああ。今日みたいに朝からずっと居座ることはしょっちゅうだし、ミユの初めてのクリスマスや誕生日もお母さんが仕切りたがるし、その度に私が嫌な気持ちになってるの伝えていたよね。それはまあ。なのにアキオはお母さんを注意するどころか私に我慢するように言うばかりじゃない。今日なんて自分がミユを育てるから私に働けって言ったのよ。なんでお母さんにそんなこと言われなきゃいけないの？いや、母さんも悪気はないんだって。アキオさ、いつもそうやってお母さんに悪気はないって言うけど、悪気がなくても許せないことあるからね。それに、前から思ってたけど、ミユが可愛がられるのを疑似的に自分のこととして見てない？どういう意味だよ。お母さん、男の子欲しくなかったってあれだけ公言してるってことは、末っ子のアキオは放置されてきたのかなって。だからミユが溺愛されてるの見て自分が可愛がられてる気になってるみたいな。はあ？そんなわけないだろ。とにかくこれ以上は私も我慢できない。アキオがお母さんにきっぱり言えないなら私とミユがお母さんと絶縁するから。待てよ、それは母さんがかわいそうだろ。じゃあアキオとも絶縁する？え、それって
そうよ、離婚って意味。それはちょっと。じゃあお母さんに家にアポなしで来ないこと、電話は明夫にだけすること、ミユにママ呼びを強制するなら二度と会わせないって話してちょうだい。わかったよ。翌日、明夫は渋々といった顔で義母の家に一人で向かった。その夜、ただいま。お帰り、遅かったねって。え、お母さん。明夫の背後に義母が立っていた。明夫から聞いたわよ、私からミユちゃんを奪おうなんてひどい嫁だよ。明夫、どういうこと。俺はちゃんとひな子に言われたままを話しただけだよ。そうしたら母さんがむちゃくちゃ怒って、あんたみたいな鬼嫁に可愛いミユちゃんは任せておけない、もう私が育てる、あんたは離婚して実家に帰りなさい。はぁ、あ、明夫、あんたも離婚に同意したってことでいいのよね。いや、俺はそういうつもりじゃ。でも母さんが言っても聞かなくて。だからってなんでうちに連れてくるの。お母さん連れてきたら私が言いまかされておとなしくなるとでも思った。ごめん。お母さんも帰ってください、もう金輪際お付き合いしたくないので。言っておくけど、あんたみたいな嫁に私の可愛いミユちゃんは絶対に渡さないから。は？いい加減にしろクソババア。おとなしくしてたら調子に乗りやがって。ミユは私が産んだ子なんだよ、私が母親、お前には何の権利もないんだよ。話してよ。何がママだよ、お前はババアだろ。いや、クソババアだね。ハキオ、助けなさいよ。あんたって本当どうしようもない男なんだね。お母さん、そんなにママって呼ばれたいならそこにいる本物の息子がいるでしょ、そっちを可愛がってあげたら。いやよ、私は女の子の母親になりたかったの、男なんていらなかったのに。こんなのが母親だと思うと同情はするわ。私もうここから出ていくわ、この人が今後もミユの人生に関わるかと思うとミユのためにもならないもの。待ちなさい、ミユちゃんは渡さないわよ、もうやめてくれよ母さん。俺、母さんがミユを可愛がってくれるの嬉しかったんだ。ずっと小さい頃から俺のこと全然見てくれなかった母さんがやっと振り向いてくれた気がして。アキヨ、何言ってんの、今はそんな話をしてるんじゃないだろ。でも母さんは俺のことなんてやっぱりどうでもいいんだな、今それが改めて分かったよ。ひな子、ごめんな、もう離婚でいいよ。わかった、じゃあね。いや、ミユちゃん、ミユちゃんを返して。私は義母の叫び声を背にちょうど走っていたタクシーを止めて乗り込んだ。その後、実家が遠方で簡単に帰れない私は義兄の家に行き、事の次第を伝えた。母さんが、ひな子さん、本当に申し訳なかった。いえ、こちらこそいきなり押しかけてすみません、行く場所がなかったので。いいのよ、それに今の話を聞いて覚悟が決まったわ。え？実はね、私妊娠しているの、それで先週性別が分かって多分女の子だって。え？おめでとうございます。あ、でも、うん、女の子が生まれたってお母さんに知られればうちにも来るようになるかもしれないわ。だから俺たちは近いうちに引っ越しをしようと思ってたんだ。ひな子さん、みゆちゃんを連れて遠くに行った方がいいわ。あまり言いたくないけどお母さんは異常よ。はい、俺たちでよければ力になるから。義兄は私の実家までの飛行機代を出してくれた。すみません、ご迷惑をかけて、お兄さんのところも出産があるのに必ずお返ししますから。大丈夫、この金は後で明夫に請求するから、ひな子さんは気にしないで。ありがとうございます。そうして私はミユを連れて数年ぶりに実家に戻った。3ヶ月後、あれから明夫とはすぐに離婚、義母とは他人になったが、私と明夫が別れた後も嫁にミユを奪われたとあちこちで言い回っているそうだ。せっかく女の子のママになれると思ったのに。そう泣いている姿に周囲はドン引きし、義兄の話では義母の周囲には明夫しかいないらしい。そして私は、よし、出勤初日頑張ろう、いってらっしゃい。じゃあミユ、行ってくるね。お母さん、ミユのことよろしくね。来週は会社と契約している保育園に入れることになってるから。わかったわ、ごめんね頼っちゃって。気にしないで、サポートはするから。ありがとう。実家近くで仕事を見つけ働き始めた。もっと強くならなきゃ、ミユのために強い母を目指して頑張ろうと意気込むのだった。